最短ルート上がルート。難関資格の最短ルートは上がルート。では、刑法ですね。問題の1から見てまいります。で、X ですね。まあ、この柔道部のキャプテンの人ですね。の人がまあコンビニに行ったら、まあ A と B がなんか強盗だとか言って、まあ争ってた状況だったので、まあ B の O にまあ助っ人みたいな感じで入って、まあ B を助けるためにまあ A に組みついてっていうところですよね。で、まあそれはまあ実はまあ強盗は本当はこっちだったので、まあまあいわゆるまあ護送過剰防衛に当たるんじゃないかみたいなところを議論していくってことになります。で、まあ答案例の方ですね。で、まあ刑法ですけども。まあ、X が A に組みつき頭から床に投げつけた行為にまあ傷害致死罪が成立しないか、まあ、まず行為何とかの行為に対してまあ何罪が成立しないかみたいなまあ問題提起ですよねをしていくってことになります。で、まあ、刑法の体系ですけども、まあ、本当に同基本になりますけども、構成要件で違法性有責責任の順まで述べてまいります。だから次2番で、まあ、構成要件該当性ですねに関して、まあ、述べているというところですね。まあ、傷害致死が成立しないかって問題提起しているので、まず傷害に関してですね、まあ、傷害の定義みたいなところですけども、まあ、人の生理的機能への、まあ、傷害、まあ、ちょっと字変えて、まあ、トートロジカルみたいになることは避けてるんですけども、傷害であるところを、まあ、死亡させているので、まあ、A を傷害したと言えるというところですね。で、まあ、一応出題趣旨の方に、まあ、故意を書いてくださいみたいなところが書いてあったので、まあ、一応故意触れてます。まあまあ、ご承知だとは思うんですけども、まあ、これって要は、まあ、暴行罪の、まあ、結果的過重犯的なところで、まあ、傷害罪があって、まあ、これ傷害罪の、まあ、さらに結果的過重犯で、まあ、傷害致死になっているところなので、まあ、傷害致死罪っていうところが、まあ、二重の意味での結果的過重犯、まあ、しつこいですけど暴行罪の結果的過重犯が傷害罪ってところですよね。で、まあ、もちろん傷害致死に関しては、まあ、傷害罪の結果的過重犯ですので、まあ、二重の意味での結果的過重犯になってるっていうところだから、まあ、一番基本の暴行のところですよね。暴行の故意さえあればいいっていうところなんですけども、だからまあ答案例の方ですね、暴行の故意で足りるんだけど、まあ、少なくてもまあ暴行の故意はあるので、まあ、傷害致死の故意もあるっていう認定をしております。で、まあ、括弧2番飛ばしましたけど、括弧2番では因果関係の方も認定しているっていうところですね。で、まず、まあ、縦にですね、まあ、この数字の2番のところ、括弧がつかない2番のところで、まず構成要件該当性を検討したということになります。で、その次3番ですね、まあ、違法性の話をしていくということになります。まあ、これ、まあ、結論的に言うと、まあ、護送過剰防衛なので、まあ、要は責任行為の話に持っていくので、まあ、責任の話まで踏み込むということになりますけども、要はまず正当防衛の議論まずはしなくちゃいけないので、まず3番のところでですね、まあ、違法性について書いていくというところですよね。で、まあ、3番のところですね。で、X がまあ B を助けるためにまあこの組みつくっていう行為を行っており、まあ、正当防衛が成立しないかっていう問題提起にしております。で、まあ、だけど実際の強盗はまあこの人だったんですね。この初老の B さんっていうのが実際の強盗だったっていうところなので、で、まあ、この強盗に対峙するためにまあ A っていうのはまあゴルフクラブ、まあ、ちょっとマスクしてゴルフクラブを持ってるっていう、ちょっとなんか見た目的にはかなり怪しまれてもしょうがない格好してたんですけど、まあ、それはまあゴルフ場からの帰りとかで、まあ、日頃からマスクしているっていう事情があるので、まあまあしょうがないのかなというところはあるんですけども、まあこの人っていうのは、この人は逆にその B 強盗と対峙してるわけですよね。対峙している、ゴルフクラブを持って対峙しているっていうところだから、まあ、この A が B に対峙しているっていうことがむしろその正当防衛であり、まあ、少なくとも B は巨額不正の侵害を受けているわけではないですよねってことですよね。だから、まあ私の答案ですけども、 A の行為には、まあ、ゴルフクラブを持って対峙している B と、まあ、本当は強盗である B と対峙しているっていうことは、まあ、それはまあ正当防衛だよねってことで、まあ、B これですね、この人にはまあ旧約不正の侵害はないですよね。旧約不正の侵害はないので、もう正当防衛は成立しないってことになります。で、まあ、ただこの X の中ではこの B っていうのは、まあ、不正の侵害を受けているってことですよね。だからまあちょっと過剰性は後から認識しますけども、まあ、主観客観の順番で、まあ、主観的には旧約不正、まあ、X の頭の中では旧約不正の侵害が B にはあるよねってことで、 B を助けるために、まあ、A に対して組みついたりしてるわけですよね。なんだけど客観的には、
まあ、B には旧約不正の侵害がない、まあ、典型的にはまあいわゆる誤送防衛の典型的なパターンですよね。で、まあ、過剰性に関しては後で認識指摘します。じゃ あ、 まあ典型的なこの誤送防衛の処理っていうところは、まあ、客観面ではそれは正当防衛とは言えないので、まあ、これ主観客観の順番でこのスラッシュの前が主観でスラッシュの後が客観という順番で書いてるんですけども、まあ、X の主観面では、まあ、旧約不正の侵害だよね、 B は旧約不正の侵害を受けてるよねって思ってるんだけど、まあ、客観的には B っていうのは旧約不正の侵害がないっていう状況だから、まあ違法性のところでの正当防衛っていうのは成立しない。じゃ あ、 まあ典型的なこの誤送防衛ってどう議論していくんだったっけっていうと、まあ、基本的にまあ通説的なところで言うと、まあ、いわゆる責任行為ってやつですよね。まあ、いろんな説ありますけども、まあ、責任行為が阻却されるっていうのが、まあ、一番通説的なところではありますよね。だから、まあ、責任行為が阻却されて、まあ、結局犯罪が成立しないってことになるってことになるんでしょうけど、まあ、過失犯になることはありえますけども、まあ、責任で議論していく、責任行為のところで議論していく話になるので、まあ、次は縦4ですね。縦4で、まあ、責任の話ですねをしていく。で、X はまあ B に旧約不正の侵害がないと誤信しているので、まあ、いわゆる誤送防衛ってやつが成立してですね、まあ、責任行為が阻却されないかっていうふうに問題提起をしております。で、まあ、括弧1番で、まあ、これ民法の先に聞いた方は重複しちゃうかと思いますけども、まあ、その答案書くときに、まあ、規範当てはめって大事ですよねっていうところなので、まあ、括弧1番でまあ規範を書いているっていうところになります。で、まあ、行為責任の本質はっていうところですね。からまあ道義的非難だとかと書いて、でまあ主観を基準に正当防衛が成立しちゃう場合っていうのは責任行為が阻却されるっていうことをまず括弧1番で述べてます。 で次がこの問題での当てはめですよね。括弧2番、じゃあ主観では正当防衛が成立するのか、括弧2番ですね。主観では正当防衛が成立するのか、まあ、客観ではもう少し成立しない、じゃあ主観では成立するかどうかってことを議論していくっていうところですよね。で、まあ、正当防衛の議論の仕方ですけども、要件ですね、旧約不正の侵害だとか、まあ、防衛するためとか、まあ、やむを得ずにした行為っていうところをきちんと切り分けて検討してくださいっていうことが、まあ、出題趣旨に書いてました。つまり、まあ、X の頭の中でですね、X の頭、まあ、X の主観、まあ、客観はとにかくないの で、 で、 X 客観面では正当防衛はないので、だから X の頭の中ですよね、 X の主観の中では正当防衛ですかってことを議論していくんだけど、まあ、そこで、まあ、通常の正当防衛と同じ議論、つまり旧約不正の侵害、 X の頭の中では旧約不正の侵害があって、で防衛の意思があって、でそれでやむを得ずにした行為と言えるのかってことを、まあ、きちんと切り分けて判断していくってことになります。でその私の答案だと、まあ、あいうでそれを実行しているってことになります。で、まあ、X にしてみれば、まあ、A が強盗であって B はその強盗からなんか脅されている人間だと X の頭の中では思っているので、まあ、B は旧約不正の侵害があるっていうところをまず認めています。ところでですね、で E のところで、まあ、防衛の意思ですね、防衛の意思っていうところを、まあ、E で認めています。で次がうで、まあ、ここが、まあ、うの中でやむを得ずにした行為で、またここの中でもまた規範と当てはめ分けてるんですけども、まあ、やむを得ずにした行為っていうのは、まあ、武器帯刀ですよとかってことがよく言われます。で、まあ、体格だとかって、まあ、体格がご丁寧に書いてあるので、まあ、体格だとか年齢だとか性別だとかっていうことを、まあ、総合的に考慮しましょうみたいなことで、それを全部考慮して、まあ、やむを得ずにした行為なのかっていうことを検討しろってことがよく言われますので、まあ、ここでもそのやむを得ずにした行為を判断していく際に、また規範と当てはめで分けてるっていうところですね。だからこのやむを得ずにした行為、まあ、うのところで議論していくんですけども、まあ、このカッコアでまず規範ですよね、まあ、やむを得ずにした行為と言えるかっていうところの規範をカッコアで書いて、でイで当てはめをしていっているっていうところです。で、まあ、規範のところは先ほど述べたように、まあ、武器帯刀っていうところとか、まあ、年齢とか性別とかっていうのを考慮するんですよってことを書いてます。で次イですよね、まあまあまあ、こういうの書いてあるので、まあ、なるべく使いましょうっていうところですね。でこういう体格差だとか、まあ、年齢もかなり差があるよね、大学生と、まあ、中年なので年齢差もかなりあるよねっていうところを書いてます。であとはまあ柔道部のキャプテンだとかっていう事情も拾ってきてると。でそこで、まあ、頭からですね思いっきり投げつけるっていう行為ですよね。まあ、これってこの頭から思いっきり投げつけるっていう行為ですけども、まあ、その前にもう動きを制しているっていうところですよね。もう動きを制しているっていうところではあるので、だからまあ動きを制しちゃっているのであれば、もうそこで例えばもう B、まあ、これは本当のことですけども、少なくとも X はまあ B っていうのは
強盗ではないと認識しているので、まあ、例えば電話してくださいとか、まあ、まあ下手すればもう制しているって、これだけの対策差あるんだったらもう自分で電話することも可能かもしれませんよね。まあ、制した段階で、まあ、頭から思いっきり投げつけるなんていう行為って、まあ、する必要ないよねっていうところなんだけど、まあ、それをやっちゃったってことを書いてます。でまあ、具体的には、まあ、頭からまあ思いっきり投げつける行為っていうのはですね、まあまあ、身体は愚かですね、まあ、これ実際に死んじゃってるわけですけども、まあ、生命すら、まあ、頭から落とせばですね、生命すら侵害する危険性が非常に高い、まあ、まあ危険性が非常に高い行為をやっている、まあ、当然それは認識できてるはずなので、まあ、私はこちらに持ってきてるところですね、まあ、過剰性、まあ、当然その分かってやってるわけだから、まあ、こちらですよね、過剰性の認識が主観でも客観でもあるよねっていうところで処理をしています。でもまあもちろんその、まあ、認識できないっていうことでこちらで処理してもいいかなとは思うんですけども、まあ、いわゆる二重の護送防衛みたいな、まあ、論者で言うと言葉遣いは若干違いますけども、まあ、二重に勘違いしてるよっていうパターン、まあ、これも護送過剰防衛という場合が多いですけども、まあ、で処理してもいいかなとは思うんですけども、まあまあ、下の方が妥当かなとは思います。まあ、過剰性は少なくとも認識してるよねっていうパターンですね。まあ、護送過剰防衛で、まあ、だから結果的にはまあやむを得ずにした行為とは言えない、ここを認識しちゃってるのでやむを得ずにした行為とは言えないというところですね。で絵のところですけども、まあ、主観でもまあ正当防衛は成立しないというところですね。まあ、少なくとも例えばここの部分で少なくとも過剰性の認識があるんだから、まあ、それは故意犯になるよねということで、まあ、護送防衛も成立しないという結論にしています。で責任行為は阻却されないということ で傷害致死罪が成立するというところですね。でまあ、その後ですね、で、まあ、これも取材趣旨に書いてましたけども、まあ、X の主観では、まあ、過剰防衛ですよね。だって X、まあ、こちらですけども、まあ、巨額不正の侵害が、まあ、あって過剰性もあってっていう場合が、まあ、典型的な過剰防衛ですよね。で、まあ、過剰防衛の場合は、まあ、36条が適用されると。じゃあこれって、まあ、いわゆるこの下のパターンですけども、まあ、この場合ってどうかっていうと、まあ、少なくても客観面は確かに巨悪性の侵害はないんだけど、まあ、主観面では巨悪性の侵害があるということで、まあ、主観面ではまあ過剰防衛になってるよね。じゃあこの時って36条って順用できないんですかっていう議論はあります。で、取材趣旨の方でもまあここは触れてくださいっていうことが書いてました。で、まあ、36条2項ですね、まあ、順用されないかっていうところで、まあ、6番で順用されないかっていうところで、まあ、問題提起をさらにしているっていうところですね。で、まあ、これってまあ説がまあ3つぐらいありましたってやつですよね。まあ、違法現象説と責任現象説と、それからまあ違法現象プラス責任現象、まあ、3パターンの説があったんですけども、まあ、まあどれでもいいかなとは思います。どれでもいいかなとは思うんですけども、まあ、どれか書いてあげるというところですかね。で、まあ、一応私の答案では、まあ、違法責任両方は減少するよということで、まあ、36条2項、あ、まあ、過剰防衛で36、過剰防衛の、まあ、趣旨ですよね。過剰防衛でなんで刑が減免されるのかというところの趣旨を違法減少と責任減少に求めているというところになります。で、まあ、本文ではまあ、括弧2番ですけども、まあ、責任減少が認められるので、まあ、36条2項が順用されるというところですね。で、まあ、取材趣旨の方では、まあ、ここまで書いてねみたいなことが書いてました。で、あとさらに取材趣旨で言われていることが、じゃあ、まあ、どこの範囲で全て順用できるんですかとか、まあ、全て順用できないんですとかっていう説、まあ、ここもいろいろ分かれています。で、分かれていて、で、ここはだから、まあ、結局何が問題かっていうと、この、まあ、この、まあ、一般的な護送防衛ですよね。で、一般的に、まあ、競技の護送防衛とか、まあ、要は過剰性がない場合ですよね、主観も客観も。で、この時ってどう言われてるかっていうと、まあ、この旧白不正の侵害のところの認識に、まあ、過失があれば、まあ、過失犯が成立しちゃうよっていうふうに言われてますよね、通説的には。で、つまり、まあ、旧白不正の侵害で主観面
では許諾不正だと思ってるんだけど、客観面では許諾不正だと思ってない。でこの時ってまあ責任行為が阻却されちゃう、責任行為が阻却されちゃうんだけど、あくまでも阻却されるのは責任行為なの でその後過失犯を議論しましょうってことですよね。でまあ大抵過失犯成立しちゃいますけども、まあ、過失犯を検討しましょうってことになります。でじゃあこの時特に過失がある場合過失犯になっちゃうんだけど、でこの時にここの場合に36条2項が準用されちゃうのは、ここと均衡しないんじゃないってことが言われています。ここと均衡しないんじゃないってことが言われていて、でまあ私の答案では何て書いてあるかっていうと、まあここですね、あの侵害の認識に過失がない、ここですね、侵害の認識に過失がない場合っていうのは、まあ、36条2項はまあそのまま準用されるよっていうこと、まあ別に不均衡にならないからですね、あのここも過失がない場合ですね、まあ、過失がない場合結構レアですけど、ここに過失がない場合っていうのは、ここに過失がない場合っていうのはまあ結局責任行為が阻却されて、まあ、過失犯にもならないので、過失がないので過失犯にもならないので、まあ、そのまま犯罪が成立しないってことになります。だからまあその時と、まあ、ここっていうのは、まあ、36条2項が準用されたとしてもですね、別にあの刑の不均衡とかっていうことが生じることはないのでいいんですけども、まあ、ここに過失がある場合ですよね。ここに過失がある場合でここに過失がある場合、過失があるあるっていうパターンの時に、まあ、こっちの方は過失犯が成立しちゃうんだけど、まあ、こっちの方が36条2項もうさっきも故意犯で処理しちゃってるので、まあ、あの過剰防衛が成立するっていう、過剰防衛となっているので、あのごめんなさい、護送防衛が成立しなくて責任行為を阻却されないで傷害致死が成立するって言っちゃってるので、で、まあ、こっちで36条2項準用しちゃうと、ここと刑法の不均衡が生じちゃうんじゃないってことが言われています。でだからまあどう考えてるかっていうと、まあ、例えばもうその刑の免除さえなければいいと、つまり減刑にとどめるべきだとかっていう説とかがあります。でまあ一応私の答案ではそれが書いてあるというところですね。まあ認識が侵害の認識、こちらですね、こちらに過失がある場合っていうのは、まあ、こことのまあ均衡の観点からですね、まあ、免除されるっていうのは不均衡だから、まあ、減刑にとどめておく。で、まあ、さらに、まあ、教義の護送防衛が成立する過失犯の刑よりも、まあ、軽く処罰したらダメですよみたいなことも書いてます。で、まあ、これまああの基本刑法をお書きになられている、まあ、大塚先生ですね、まあ、あの大塚先生等がお書きになられている基本刑法の説をそのまま写してるだけなんですけども、まあ、ここまで別に書けなくても大丈夫ですので、まあ、要はあの刑の不均衡が出る可能性があるんだよということが指摘できて、まあ、刑の不均衡が出る可能性があるんだよということが指摘できて、まあ、免除だけはダメですよとか、まあ、刑の不均衡があるのでもう36条2項は準用できませんみたいな感じで持ってっても、まあ、別にいいのかなとは思います。まあ、あの括弧2番で36条2項が準用されるようにも思えるとかで切って、で、まあ、括弧3で、まあ、だけどこの過失犯が成立しちゃう場合と、まあ、刑の不均衡が生じる可能性があるから、まあ、36条2項はやはり準用できないんですよっていう結論でも別に構わないかとは思います。まあ、ここまで細かくさっきから細かく説明したようなことを全てステップ踏んで書ける必要っていうのは全然ないかとは思います。ただまあ問題意識は持っておいてくださいっていうところはあります。では続きまして問題の2です。で問題の2の方では、まあ、ざっくり言うと、まあ、X が A を、まあ、殺人ですね、まあ、199条でその後ですね、まあ、あのスマホと手帳を、まあ、あの取ったので、まあ、窃盗と言えるんじゃないか、だけどそれは死んだ後なので、まあ、死者の占有はどうなるのっていう議論論点ですよね、がまずあります。でただこれ取ったんだけど、あのなんだろう、使おうと思って取ったんじゃなくて、まあ、結局捨てようとか、あのもうシュレッダーかけちゃおうっていう意図で取ってるので、まあ、いわゆる不法領得の意図の話ですよね。でそれを書かなくちゃいけないっていうところになりますよね。不法領得の意思の話を書かなくちゃいけない。 でその後ですね、あのカードが出てきたので、まあ、それ使っちゃったっていうやつ、じゃあそれはどうするんですかっていう話ですよね。だまあそのまあ、大きな論点が結構ありますというところで、まあ、まず最初なんですけども、その採点実感でも言われたところなんですけども、あごめんなさい、取材趣旨ですね、まあ、ごめんなさい、取材趣旨の中に、まあ、あの採点を終えての寸評っていうのが刑法にはついてるんですけども、まあ、いわゆる採点実感、司法試験の採点実感的なやつですよね、が、まあ、刑法には置いてはついてるんですけども、やはりこちら
強盗殺人ですね、まあ、240条を検討した方っていうのがやっぱり少なからずいらっしゃったみたいなことが書いてましたね。まあ、だけど殺人するときはもう取る目的で殺人してるわけじゃないので、まあ、ここはもう間違えるとかなり痛いところじゃないかなとは思います。だからまず199条は端的に認定してあげるっていうところですね。でじゃあ答案例の方ですけども、まあ、まず縦位置のところで、まあ、殺人罪が成立する。で、まあ、ここはまああっさり終わりにしてしまっています。でその次ですね。で、まあ、これ結果的には窃盗罪成立しないんですけども、さすがにその下の占有のところと、あとはまあその横領とかの意図意思のところを書かなくちゃいけないので、さすがに窃盗罪問題提起してそこを触れる必要があるっていうところじゃないでしょうか。で2のところで、まあ窃盗罪ですね、まあ、スマートフォンと、まあ、手帳、システム手帳ですねを持って帰った行為について、まあ、窃盗罪が成立しないかという問題提起をしております。で最初、まあ、死者ですよね、まあ、いわゆる死者の占有というところを、まあ、議論しなくちゃいけないところになるんですけども、まあ、死者っていうのは、まあ、もちろん占有関連できないんじゃないみたいな話なんですけども、まあ、その全体で考察してってやつですよね。まあ、要は直後みたいな感じですよね。まあ、殺した人と関係で、まあ、ある程度一連といえる時間的経過しか経ってない場合っていうのは、まあ、その生前の占有ですね、生きてるうちの占有を侵害したと評価できるみたいな説が、まあ、強いですよね。だから一応それが書いてます。で、縦2の括弧1ですね、まあ、死亡したので、まあ、占有っていうのはもうないんじゃないみたいなことを言って、で、まあ、あのところで、まあ、死者には占有は関連できないんだけども、まあ、殺害した者との関係だから全員に対して成立するって意味じゃなくて、まあ、殺した人の関係ではってことですよね。で、まあ、時間的近接性とかも一応要求されるということですね。で、まあ、意味的にはだから、まあ、ある程度時間が経ってない段階、近接した段階で、まあ、殺人した人が取った場合っていうのは、まあ、その生前の占有を侵害したと、まあ、評価できるっていったような感じのことを書いてまいります。で、まあ、ここのところもまた規範と当てはめのところですけども、まあ、括弧1番の後のあのところで、まあ、規範を書く。でその後のいのところで当てはめを書いてます。でうのところで、まあ、生前の占有を侵害したものと言えるっていうところですね。だから、まあ、絵のところで、まあ、摂取に該当するっていうところですね。まあ、窃盗罪の、まあ、構成要件であるところの、まあ、摂取ですね。まあ、その A の生前の占有を侵害して、まあ、自分の占有に移しちゃってるので、まあ、摂取したと言えるっていうところが書いてます。でその次で、まあ、窃盗罪ですね、まあ、主観的構成要件、まあ、ここもさすがに落とすっていうところはちょっとありえないかなっていうところかとは思います。で、まあ、主観的構成要件要素として、まあ、行為に加えて不法領得の意思が必要ですよというところで、まあ、具体的には、まあ、権利者排除意思とそれから利用処分意思というところが必要ですよねというところで、まあ、権利者排除意思というのは、まあ、不可罰な使用セットですねとの区別の観点から必要だよというところで、利用処分意思というのは、まあ、機材との区別の観点から必要だよというところをあっさり書いています。まあ、理由込みで書いてるっていうところですね。権利者排除意思と利用処分意思が何で必要なのかっていうところを端的に理由を書いて述べているっていうところになります。で、括弧2の案のところですね、まあ、当てはめていってるところなんですけども、まあ故意があるっていうところですよね。で、まあ、権利者排除意思はない。でその次いで、まあ、いわゆる利用処分意思を書いてるんですけども、まあ利用処分意思でまたちょっと簡単な規範ですねを括弧で立ててるっていうところですね。何らかの効用を享受する意思を言うっていうところを書いて、でその後括弧いのところで、まあ、利用処分意思があるかないかっていうところの当てはめをしてます。で、まあ、利用処分意思もないっていうところをうで入れてるっていうところですね。で結果的に、まあ、故意はあるんだけど権利者排除意思はない、権利者排除意思はごめんなさい、あるんだけど利用処分意思がないので不法領得の意思は否定されるっていうところですよね。だから過去がつかないうのところで不法領得の意思を否定している、まあ利用処分意思がないからっていうところで不法領得の意思を否定しているっていうところですね。だから、まあ窃盗罪は成立しないっていうことが書いてます。で、まあ、この利用処分意思がない場合、先ほど利用処分意思が要求されるのは機器代との区別だっていう話をしました。だから、まあ、不法利用処分意思がない場合に関しては、まあ基本必ず、まあ、機器代の方を検討してくださいってことになります。だから次縦3ですね。だからまあ2の行為、まあ要は2では窃盗を検討したこれを持ち去った行為ですね。でその行為について、まあ器物損壊罪ですねが成立するっていう、もう端的に結論を述べています。で261条
で、その後、まあ、4番に関しては、まあ、ハンマー等で壊した行為っていうのは、まあ、不可罰的事故行為ですよっていうことを書いてます。で、その後ですね、で、キャッシュカードが出てきちゃいましたってやつですね。手帳の中からキャッシュカードが出てきちゃって、で、これでお金を引き出しているっていうところですけども、じゃあこちらはどう評価すれば、どう処理すればいいのかっていう話ですね。で、もうこれは成立する罪を端的に問題提起しちゃってますけども、まあ、いわゆる占有離脱物横領罪が成立しないか、254条の話に持ち込んでいます。で、これってこのカードが入ってるってことは、まあ、あらかじめ認識してなかったわけですよね。もう要は自分が占有している、 X が占有している状態で気づいた、まあ、手帳を持って帰って、もう自分、手帳を丸ごと自分の占有、 X の占有にしている状態でカードが入っていることに気づきましたっていうところですよね。カードが入っていることに気づいているので、まあ、摂取したわけではないということですよね。で、もちろんじゃあこの時って、じゃあこのカードっていうのは、まあ、X が占有している、で、まあ、だからもちろん他人物ですよね。自分のものではないので、人のもの、まあ、占有を離れたものですよね。で、まあ、A が委託している、もちろん委託なんかしてるわけないので、まあ、いわゆる普通の横領罪、委託物横領ではなくて、まあ、占有離脱物横領っていう方が成立するっていうところですよね。で、まあ、そこをまず問題提起で、まあ、占有離脱物横領罪が成立しないかってことを書いてあげる。で、まあ、括弧1で、まあ、窃盗罪はまず否定してるっていうところですね。まあ、手帳内にカードが入っていることは認識できていない。で、もうカードを、手帳ごと自分 X が占有しちゃってるので、で、カードが入っている、カードを取るってことは認識してないので、まあ、窃盗罪は成立しませんよっていうところ。で、括弧2のところで、まあ、委託してないので、まあ、占有離脱物横領を認定している。で、あとはまあ、横領罪の利用処分意思、横領罪の不法領得の意思ですよね。まあ、所有者でなければできない処分をする意思の発言行為をしているので、まあ、横領行為があるよっていうところを認定しているっていうところ、したがって、まあ、占有離脱物横領っていうのが成立するっていうところですね。で、総論のところでもお話したのと重複してしまいますけども、刑法においては必ず在数処理ですね、在数処理にも必ず点数あります。条文込みで必ず指摘してあげるっていうところを強く心がける。で、それで必ずここまで書き切るっていうところですね。まあ書き切って、まあ、途中答案じゃないよってことを必ずアピールするってことは極めて大事なので、まあ、在数処理をおろそかにせずにですね、きちんと丸暗記とか全然いらないので、もちろん可能な限りですね、まあ、大枠的なところですね、まあ、例えば、まあ、そうですね、まあ、住居侵入と窃盗とかだったら、まあ、県連敗になるとか、まあ、その大枠的なところっていうのは抑えるべきなんですけども、まあ、細かいところまでみっちり抑える必要は全然ない。まあ、よく言われるのは、まあ、なんかもうよほどありえないような認定じゃない限りは基本的には点数くれるとは言われています。だから、まあ、そんなにこだわらなくてもいいんですけども、必ず最後まで書き切るっていうつもりで取り組んでいただく、まあ、条文含めてですね、財数関係の条文含めて書き切るっていうことを心がけていただくとよろしいんじゃないかなと思います。